今ちょっとネットワーク接続状態が悪くてエラーメッセージが出ちゃったみたいで、途中でちょっと中継が切れてしまっていたかもしれません。すみません。お疲れ様でした。今日のデモ参加者は41名。雨の中本当にありがとうございました。ちょっと新しい試みで戸惑った部分は、かなりあるんですけれど、もしかしてドラムなしでも今までのやつの方がやりやすい。切れた？あと来週のコース変わることですね。皆さんご苦労様です。すいません。はい。最後だけすいません、合流しました。はい。ご苦労様でした。来週49回目をついに迎えます。で、来週、先週もちょっと言ってましたが、来週49回目ということで、一番最初のコース、東北電力の方に向けていきたいと思います。ですので、途中までは一緒ですね、橋渡って、東北電力の方に向かって帰ってくるコースですので、来週の途中からちょっと合流されるような方がいらっしゃいましたら、あれしないなと思わず、東北電力の方に来ていただければなと思います。で、あと再来週ですね、ついに50回目を迎えますが、50回目は、ちょっとまだね、申請の方は出してないんですけれども、一応大通りの方に行って、映画館通りに入って、川徳の先で流れ解散と、この間やったさよなら原発集会の時と同じコース、スタート地点ここですね、ということで行きますので、来週、再来週とちょっとコースが変わりますので、途中から来る方は、お気をつけていただければなと思います。あと、再来週のその50回目の時ですね、解散はその川徳の先で解散になるんですが、ちょっと戻ってきて、ここで皆さんお酒も飲みながら、交流会ができたらなと思っております。ちょっと雨の場合はちょっと考えますけども、一応そんなことも予定しておりますので、次の50回目の時には、ちょっとお時間を皆様いただけると嬉しいなと思っております。はい、こんな感じですかね。はい、それでは皆様、雨の中ご苦労様でした。また来週も頑張りましょう。お疲れ様でした。今日は41名の参加でした。ちょっとデモスタートから終了まで雨が
止むことがなくて風も結構吹いてて大変だったんですけど、皆さん傘さしてカッパ着て結構大きな声で頑張っていらっしゃいました。今日はちょっといつもとねパターンを変えてドラムなしのコールだけのデモっていうのをちょっと試しにやってみたんですが、これはこれでなかなか皆さん声をこう大きく出しててまた違う雰囲気でやってたように思います。で、今ちょっとお話がありましたけども、来週12日で49回目になります。次回はコースを変えて、一番最初の頃にやってました東北電力を回るコースですね。出発とゴールは同じここ内丸緑地公園です。で今までは東警察署を右折して東北銀行の本店前をさらに右折して大通りに向かっていたんですが、次回は東警察署過ぎたらば中野橋を経由しまして岩手銀行の中野橋支店の前を通って東北電力の前を通ってまたこちらの内丸緑地に戻るというコースです。ブログ等でまた告知ご案内を入れておきますけれども、中途参加などされる方コース間違わないようにお願いいたします。で、その次19日が50回目のデモになります。で50回目はまたコースを変えて、お昼のデモでよく使うんですが大通り商店街アーケード街の大通り商店街を行くコースになる予定です。こちらもブログ等でまた詳細はご案内いたしますのでぜひチェックしておいてください。で50回目はデモが終了しましたら簡単にですけども打ち上げをしようと、多分この内丸緑地公園に戻ってきてここでちょっと軽くみんなで乾杯なんていう形で軽い打ち上げをやろうということになっていますので、ぜひ皆さんご参加いただきたいと思います。はい。では本日の48回目のデモは中平この辺で終了させていただきます。次回の49回目12日と、19日の50回目もおそらく私中継入れるとは思いますけれどもIWJ のボランティアスタッフご視聴いただける方も絶賛募集中ですのでご興味のある方はぜひぜひお声をかけてください。よろしくお願いいたします。ではこの辺で中継は終了いたします。どうもありがとうございました。